頑張っていきま。ちょい制作委員会、雨宮隆、伊藤美久、高橋理恵、鬼頭あかり、長谷川郁美、桜木優氷監督が22日、劇場、頑張っていきまっしょい、10月25日公開、完成披露上映会に登壇した。1995年に、坊ちゃん文学賞大賞を受賞した、傑作青春小説、頑張っていきまっしょい、敷村涼子の初の劇場オーション化。ボートに青春をかける高生たちの熱い物語が描かれる。主人公、村上悦子、悦姉役の雨宮隆、悦子と共に、ボートに青春をかける仲間たちを演じる、佐伯姫役の伊藤美久、高橋理恵が、リー役の高橋理恵、兵藤妙子、抱っこ役の鬼頭あかり、そして今由美、いもっち役の長谷川郁美という超豪華な顔ぶれの声優キャスト。この日のイベント前には、都内近郊のボート競技場へ5人揃って赴き、念願のボート体験が実現。ボートに乗り込む前には、劇中でもボート部の練習シーンで登場した、ローイングエルゴメーターという練習用機械を屋内で体験。はじめは、ぎこちない様子だった5人も、コツをつかんでくると徐々にスピードアップし、最後に輪の中で、ボート部の5人がボートを漕ぐシーンさながらに、キャッチ、ロー、と、息の合った掛け声に合わせて、画的なフォームで体を動かした。初めての体験を終えた5人は、その難しさに驚きつつも、楽しかったし、永遠に漕げそうだね、と声を弾ませ、まさに劇中のボート部員のように全力で取り組んで、楽しんだ。屋内でのエルゴメーター体験後には、ついに実際に水に浮かぶボートに乗り込んだ5人。それぞれが演じたキャラクターと同じポジションで、ボートに腰掛けると、念願叶った嬉しさに、とびきりの笑顔を見せた。その後、5人を代表して雨宮と伊藤が実際にボートを漕いで進ませてみることに。初めて体験する競技ボートに緊張と期待の表情を見せながら、高橋、鬼頭、長谷川に見送られ出発した2人。一緒に上艇した学生からの丁寧な指導を受けながら、オールを持った雨宮と伊藤は、すごく進む。と実際にボートを進ませる感覚に戸惑いながらも、直前の練習を生かして最後はぐんぐんとスピードが上がり、短時間で見せた上達ぶりに、実際のボート部の学生たちをも驚かせていた。上艇後、雨宮はオールを漕ぐのを失敗した時と成功した時の感覚が違いました。楽しかったね。と、笑顔で語り、劇中では、コックス、オールを漕ぐほか4人の対面に座り、ゴールまで細やかな指示を出す舵取り役を担当する、姫を演じた伊藤は、実際に、自分で漕いでみて、みんなの動きが分かったよ、と感動した様子。キャスト陣念願のボート体験がついに叶い、5人、揃って、大興奮の時間となった。その日の夜、都内で行われた、完成披露上映会でもボート体験を振り返った。ずっとボートを漕ぎたいと思っていたという伊藤は、オールの動きとかも教えてもらいながら、チョンの中にも出てくるオールの動きなどが細かく作られているのだなと、改めて体験して思いましたと感動した様子だった。